今日紹介するのは、新しいブラックボックスで出るカードの一つにカモンレジェンドってカードがあるんですけど、それについて話したいと思います。カモンレジェンドの効果は、パックを一つ抜いた後に、自分が先にカードを見て1枚取った後に相手に残りのカードを渡して相手も1枚取ると、でその後また自分がカードを1枚取って相手が1枚取って、最後に自分がもう1枚取って、要は自分が手札3枚アドで相手が手札2枚アドするわけなんですけど、でも自分は一応カモンレジェンドっていうカードを手札から使うわけなんで、実質2枚2枚の効果になります。これ自体は別に、別にって感じですよね。ただこれなんですけど、デュエルマスターズの最低次第で3ターンキルが可能なんじゃないかと、そういうのが思い浮かんだんです。で、デュエルマスターズのルールとして、40枚すべてスリーブに、スリーブに入れるっていう選択肢を取ったなら40枚ちゃんと全部スリーブに入れないといけないんですよ。で、カモンレジェンドってカードを入れることで、追加でカードが入るわけなんで、そいつらもスリーブに入れないといけないんですね。で、相手が予備スリーブ持ってなければ3ターンでジャッジキルができるっていうクソデッキを思いついたんですよ。これは本当に最低次第なんでどうなるかわかんないんですけど、カモンビクトリーの時は確かスリーブに入れないと使えないっていうルールがあったはずなので、このまま最低次第では、クソ化けする可能性があります、カモンレジェンド。今後の速報待っといてください。以上です。